さあ前回の KUT はゆいぽんの聞き酒師の合格をサプライズでお祝いしちゃいました。遅刻じゃないですよ。びっくりした。はい、これね、優しいファンの方がコメントで教えるっていうのありますけど、それなしにしましょう。絶対やめてください。はい、もうそれでバレるの一番やばいことになりますんでね。はい、さあじゃあゆいぽん、はい、アイマスクを取って大丈夫です。はい、取ります。はいはいはい。さあ、そういうね、はい、こういうことになって、まあ、見た目でなかなかすぐには分かんないと思いますので、見た目なんかでも日本酒は結構、はい、なんて言うんだろう、色がついてるやつとかもあるんですよ、これはもうね、色も分かんないですね、はい、あ、順番に行きます。まずね、順番に行きます。一つ一つね、味の感想も聞きたいですよね。そうですね、はい、あ、もう匂いで違うって分かる。お、もうすごい、すぐダメだ、やっぱ。まあ、これはでもビシッと当ててほしいですよね。当ててもらって、うん、っていうこの番組見ようってなってほしいんでね。あ、本当に本当にそうですよ。味としてはどうですか。さっきの方が好き。お、うん、ほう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 。好み。これあのせっかく用意したんで、あの食べても大丈夫大丈夫、あのゆいぽん勝手にやらして我々食べていいらしいんでね。あ、そうなの。ちょっといい、食べたいよ。あ、と飲んでいただいても、まあでも、今あんま余計なことはね言わないで、これって決めてもらった方がいい。水挟んでいいですか。あ、そうか、なるほど。聞き酒師は実際にそうやったりはするんですか、あの資格の時は。やりました。飲んでみて。でもなんかこれ なんていう銘柄とかではなく、こうなんていう種類とか、どういう料理に合うのとかを紙に書いたり。でもすごいな、ちゃんと勉強をね、しますよ、やっぱ取れるもんじゃないですか、ね、そうですね、はあ、じゃあ3つ目ね、真ん中の匂いからやっぱ行くんだよね、ちょっとじゃあ俺の匂いから行ってね、何の匂いから、何の匂いから行くんですかね、引きそうすぎる、これあれですか、資格持ってますね。あ、なんか食べやすい。それはそうじゃん、食べたことあるから。食べやすい。食べやすい。丸みが。食べにくいとかあるんですか。丸みが。丸みはないです、多分。でも、それこそ匂いだけだったら菊池さんも全然。あ、確かにそうですね。感染していたい。だからこの、あ、でもなんか匂いもちょっと俺酒はあんまりあれなんだ、うん。ソーセージの匂い買ってた方が嬉しい。これ言ってます。え、今4つ目ですか。4つ目いってますね。どうなんだろうな、なんとなくね、見当ついてるのか ねあれ、19歳1人だっけ、じゃあ、あとみんなお酒飲めないことはないよね。そうです。実際プライベートで飲む人どれぐらい、普通にご飯行ったりして、もう、だから軽くは飲めるのね、うん、あ、飲み終わった、飲み終わりました。さあ、これどうなんだろうな、自分の中に自信があるかどうか聞きたい、まず、ある、あ、あるある、自信あり、おそらく分かってる、はい、だから違う、これはまず違うなっていうのをどかしておいてもらうみたいな、どうですか、これかこれみたいな。でもなんかね、決まってんだったらもういいよ、もうこの辺は違うかったです、実際になんかすごい飲んだ感じとかも、なんていうんだろう、なんか熟された感じ、熟された感じ、うん、爽やかな感じではなかった。なるほどね。ってことは今また3つ残ってますけどね、これって思ったのも言っていいよ、いいよ、言っちゃっていいよ、もうこれです、私が飲んだ上善水のごとしはこれですで、ね、させてもらおう、大丈夫かな、じゃあ、うん、いきますよ、はい、これ正解、すごい、すごい、いやちょっとね、資格を手に入れてしまってますけども、はいはい、ゆいぽんの肩書きも増えて、はい、一ノ瀬さんは相変わらずたくさんあって、いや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 、もう及ばないです、一ノ瀬さんには。いや2人ともこのね、ちゃんと仕事につなげてますからね。ああ、確かに。一ノ瀬さんもね。さんもね、ちょっと肩書きが増えすぎる2人なんで、はい、どうしようとしてるのか分かりませんが、私も整理収納アドバイザー1級持っております。はい、そうなんです、はい、家に来てほしい、はい、来てほしい、今度皆さんの家片付けいきます。ということで次回の KUT もお楽しみに。楽しみに、みんな変なの。